はい、どうもこんにちは。ロイヤルブルーコーヒーのバリスタトヨです。本日はエチオピアのコーヒーについて詳しく説明していきたいと思います。エチオピアの国のコーヒー豆は僕も好んで注文する豆の一つなんですけども、スペシャリティコーヒーのカフェに行ったらエチオピアはほぼ確実にあると思いますし、比較的多いと思います。ロイヤルブルーのコーヒー豆もエチオピアのコーヒーが比較的ちょっと多めになっている部分はあります。はい。だって美味しいんだもん。はい。なんでなぜ美味しいのかという理由を具体的に説明していけたらなと思います。その土地の環境であったりとか、文化であったりとか、味を知ることによって、よりコーヒーを楽しめるのではないかなと思っていますので、本日もお付き合いください。はい、まずはですね、エチオピアという国なんですけども、これはアフリカ大陸の東側にあって、国の大きさはおよそ110平方キロメートル。これは約日本の3倍の広さに当たります。で、人口の方は日本とほぼ同じで1億2000万前後らしいですね。これ僕は思ってたより広いし、思ってたより人口は多かったです。で、もちろんその広いので、地域ごとによっての生活や文化はそれぞれあります。で、重要なのが、エチオピアはコーヒーの発祥の地と言われていることですね。で、野生のコーヒーの木が発見された土地でもあり、長い歴史の中でもコーヒーと共に生きてきた国なんです。で、今でもエチオピアにとってはコーヒーはとても大切な存在で、国の輸出量の約3割ぐらいがコーヒーを示しているんですね。なので、コーヒーで成り立っていると言っても過言ではないぐらいだと思います。はい。勝手に思ってますけど。つまり、エチオピアにとってのコーヒーは産業でもあり、文化でもあり、国を支える生活の一部ということですね。続いて、エチオピアはなぜコーヒー栽培に理想的なのかということなんですけども、この土地そのものがコーヒーに非常に適している環境だからですね。だからこそ僕を含めた世界中のコーヒー好きがエチオピアの豆を特別なものとして選び続けています。ではなぜ環境が恵まれているのかというのは、理由としては大きく5つあります。結論から言うと、エチオピアの自然環境の全てがコーヒー栽培に理想的なんです。まずは標高の高さ。標高の高さが味に与える影響についてなんですけども、エチオピアの多くのコーヒー産地の標高はだいたい1800から2200メートルぐらい。で、標高が高いと気温が低くなり、コーヒーチェリーの成熟がゆっくり進みます。その分、糖分がしっかり蓄えられて、甘みと酸味のバランスの取れた豆ができています。さらに標高が高いと、虫の被害が少ないっていうのも高地ならではの特徴ではあります。化学薬品を頼らず、より自然な栽培ができる理由の一つでもあります。標高が高い豆はゆっくり育つので、味がギュッと凝縮されているので、よりコクがある、味が濃いような風味が強め雰囲気があります。続いてその2つ目なんですけども、昼夜の寒暖差が風味を生む。高地では昼間は日差しが強く、夜は冷えます。この寒暖差がこのコーヒーチェリーに良いストレスになって、身がギュッと引き締まる。で、その結果として味に厚みが出たり、香りが複雑化したりします。これはね、ブドウやリンゴ、他の果物でも甘みや酸味のバランスを良くする要因の一つらしいですね。で、続いて3つ目。雨季と乾季がはっきりしている。エチオピアはだいたい5月から10月が雨季で、11月から3月が乾季。この気候のサイクルが明確だからこそ、実が育つ時期、収穫の時期、乾燥させる時期っていうのがきちんと分かれて、安定した栽培と生成が可能なんですね。特にナチュラル製法というのは、乾季に適した環境がとても大事で、だいたい2週間ぐらい天日干ししてるんですけども、その途中で雨が降ってしまったら台無しになってしまいますので、気候がはっきり分かれた方が、ナチュラル生成方法や、もちろんウォッシュドも乾燥する工程があるので、それにとても適している環境だと思います。だから雨は多すぎてもダメ、少なすぎてもダメ。エチオピアのバランスが本当にちょうどいいんです。
4つ目なんですけども、土壌、土の性質ですね。火山性の赤土の土壌がコーヒーを支えています。エチオピアの主なコーヒー産地は火山活動でできた赤い土です。でこの土は有機物が豊富で水はけも抜群です。コーヒーの根が深く張れて栄養をしっかり吸収できます。で次に、赤道が近いので日照安定しています。1年を通して太陽の光が安定してあるので光合成がしっかり行われてチェリーの成長が促進されます。乾成工程でも日差しによる自然乾燥が可能でナチュラル生成方法の風味にもいい影響を与えます。はい、ナチュラルの天日干しでじっくり乾燥というのが味わいに深みにつながります。はい、太陽の光じゃないナチュラル方法ってあります。でっかいオーブンみたいなところで乾燥させるとかもしているところはあります。というのは寒気雨季がエチオピアみたいにきちんと分かれてなかったら、特に台湾なんか雨結構意外と多いんですけども、2週間の間に3日4日とか雨を降られたら困るんで、ビニールハウスみたいに囲って乾燥しているところもあれば、ドラム缶みたいな形で乾燥させる乾燥機の中に入れている業者さんもあります。ただ太陽の光の自然の力で乾かした豆ってなんだか元気になる味かもしれませんね。このようにエチオピアのコーヒーは自然そのものが高品質な豆を生み出す仕組みになっているんですね。人の手を加えなくても自然な環境だけで世界中の人を魅了する豆ができています。まさに恵まれた土地です。はい、で続いて、エチオピアにも産地がいろいろあるんですけども、産地ごとに味は変わってきます。エチオピアだからこうなんでしょっていうのは一概には言えません。産地によっても違いますし、農家によっても作り方が違ってきます。もちろん品種によっても味が変わってくるので、エチオピアの豆イコールこの味というのは一概には言えません。エチオピアには数多くのコーヒー産地があるんですけども、特に有名なのは4つあります。まずはイルガチャフェ。イルガチャフェは多分エチオピアのコーヒーの中で一番人気が高い豆だと思ってます。情報的には標高がだいたい1800から220で、華やかなフローラルな香りやレモン、ベルガモットのような柑橘の香りが特徴的で、生成方法はウォッシュドが多く世界的にも人気です。続いてはシダモ。イルガチャフェを含む、イルガチャフェっていうのはシダモの中の、一つの場所ですね。でシダモというのはその周りというか、シダモは甘さとジューシーな果実感があり、比較的マイルド。ウォッシュドもナチュラルもどちらも高評価みたいです。で続いてグジ、新疆エリアとして特徴。トロピカルフルーツのようなジューシーな甘みがあり、ナチュラル生成が多いのが特徴的みたいです。で最後に、ハラール。これ僕はあまり詳しくはないんですけども、エチオピアのトープルに位置をし、より乾燥した土地、伝統的なナチュラル生成方法で、スパイシーで個性的な風味があるというふうに書かれてますね。はい、地域ごとによって全く違うキャラクターがあるので、エチオピアのコーヒーは何度飲んでも飽きないと思います。エチオピアの農家のスタイルについて説明するんですけども、エチオピアって大規模農園というよりかは小さな農家がいくつもあるようなイメージですね。2種類のスタイルがメインで、ガーデンコーヒーと言われているのとフォレストコーヒーと言われているものがあって、ガーデンコーヒー、ガーデンは庭ですね。つまり家の庭や裏山の数十本から数百本のコーヒーの木を育てている家庭が栽培して収穫していたりとか、もう一つがフォレストコーヒー。自然の林に自生するコーヒーの実をそのまま収穫する伝統的な方法。まさに森の恵みですね。で、その収穫されたチェリーっていうのは各村にある買取所っていうのがあるんで、そこに買い取ってもらって、そこから生成所に行くみたいなイメージです。で、なんといってもそのエチオピアのコーヒー文化にはセレモニーというコーヒー文化があって、家庭で生の豆を焙煎して、でその場でひいて伝統的な器具でコーヒーを入れておもてなしをする、そういう文化があります。
もちろん焙煎してる香りとかコーヒーを入れてる香りがあるので、香ばしい香りが部屋に広がって、3杯に分けてゆっくりと味わうと。で、コーヒーはただ飲むだけではなくて、人と人をつなげる、時間だと思いますね。これはものすごい僕大事だと思ってます。で、コーヒーセレモニー、僕も一度味わってみたい、そんな文化だと思ってます。はい、それではね、まとめに行きたいと思います。まずエチオピアの環境、標高が高いエリアが多くて、この標高が高いと、コーヒーチェリーがゆっくり育つ。で、虫の被害も少ない。昼夜の寒暖差がいいストレスになって良い風味になる。で、雨季と乾季がはっきり分かれているので、栽培時期と収穫時期と生成時期っていうのがはっきりとサイクルがきちんと分かれている。で、土も有機物が豊富で、土の養分を吸ってコーヒーになっているのでね、赤道が近いので、日当たりがものすごい安定していると。で、エチオピアの適している環境なので、自然とそこら中でコーヒー豆が生えている。エリアとしては4つが有名で、イルガチャフェ、シダモ、グジ、ハラールですね。この4つはよく見る。ハラールはちょっと少ないかもしれないけど、この3つは多分よく見ると思います。なので、この自然と風味、そして文化。エチオピアのコーヒーは僕たちが美味しく感じるという理由がたくさん詰まっている国です。スペシャリティコーヒーの入り口としてエチオピアの国っていうのはとても一般的に進められているかもしれませんね。スペシャリティコーヒーがまだ飲まれたことがない人はぜひエチオピアのコーヒーを試されてはいかがですか。その一杯があなたのコーヒーの世界を広げてくれるかもしれません。今日は以上となります。長々とありがとうございました。ではまた。もしこの動画が参考になったり楽しんでいただけたら、ぜひいいねボタンを押していただけるとすごく励みになります。そしてチャンネル登録をしていただけると最新の動画がアップされた時に通知が届くので、見逃さずにチェックしていただけますよ。これからも一緒に美味しいコーヒーを追求していきましょう。ではまた。